速報、久保建英、市場価値が126億円に暴騰してアジアナンバーワンに。 80M ユーロ、126億円、すげえ。さっきも話題になってたけど、これも竹すごいな。同じ金額にあのバカ高かったフェリックスやファティとかデヨングとかいろいろ並んでいる。もともと並ぶか超えられるぐらいの価値はあると思ってたけど、まともに競えるとこまで世間で評価されたと思うと嬉しいな。なおトランスファーではあるけど笑。ギネス 80m、 トランスファー 40m、 ベラン 80m、 トランスファー 30m、 シクウェゼ 60m、 トランスファー 25m、 ミラン 20m、 クボ 80m、 トランスファー 25m、 ファウトーレス 60m、 トランスファー 45m、 ビラ 33m、 エリック・ガルシア 50m、 トランスファー 10m。 CIES はリーガ勢過大評価してる、クソ指標です。ブンデス過大評価で人気投票制のトランスファーよりマシやろ。確かにトランスファーはブンデス過大評価してるな。ショボスライ CIES 80MTRANSFER 50m からリバプール 70m 移籍し大活躍。アカンジ CIES 80MTRANSFER 38M から1年前満水 20m 移籍し大活躍。シェリシモンズ CIES 80MTRANSFER 40M 鎌田 40M 0円。アセンシオ CIES 60m トランスファー 25m 0円。鎌田 CIES 30m トランスファー 27m 0円。うん、やっぱりリーガの方が過大評価されてんな。 CIES さて、エリック・ガルシア 50m、 キム・ミンジェ 30m、 トミヤス 15m、 これほんと草。トミヤスはそもそも契約残りが竹より短いとか、怪我離脱の影響とかもあるんじゃないの。キムは下駄履かせなきゃそんなもんやろ。アーセナルでまともに活躍できてないからだよ。彼はワールドクラスになりたいならアーセナルから出る必要がある。初めからスパーズに行ってたらこういうことにはならなかったかもしれない。 CIES のは契約内容が土台にあるから必ずしも評価額を反映しているわけでもないけど、例えば日本人の中なら三笘と久保が大幅にアップしたように活躍したらプラスアルファされる。まあ100億超えの争奪戦になるだろうから、ソシエダとしても売りたいだろうね。竹の活躍と値上がりに応じて都市房や解除金上げて契約更新しようとなった時に、今だとまだ竹、ソシエダ、マドリーの三者間協議になっちゃうのよね。まあ間違いなくマドリーは口挟んでくる。というかマドリー無視してそんなことできなさそう。三笘は年齢がな、久保と同い年ならとんでもない評価になってると思う。逆に久保はマドリー絡んでくるからそこがややこしくなる。久保はもう選手としての格が違う。海外のサッカー関係者はすでにそれに気づいてる。日本のサッカー関係者は久保がマドリーやバルサ、プレミアの上位クラブのユニを着るまでそれに気づかない。まさにそんな状況だな。なんならマドリーでスタメンになっても疑ってそう。皆さんはどう思いましたか？よければコメントで教えてください。